みなさん、こんにちは。マーティン、ダーニャ役場、金田です。今日は昔の国名を紹介します。国名、北海道は江戸地、沖縄は牛強国、では、山形は北は、では、岩手と宮城は、むつと言うんです。茨城は、ひたち、栃木は、下津家、群馬は、甲津家、首都圏が、むうさ、し、芝県は下、下さかずうさ、あわ、神奈川、さがみ、新潟は、えちがやはい、佐渡、あとは、 富山県は越中、石川は能登、加賀と越前、若狭が福井県、長野が信濃、山梨は甲斐、静岡は伊豆と駿河、えー、岐阜県は飛騨と、美濃、愛知は三河、はい三重は伊勢と島、伊、え、賀、ー、滋賀県は近江、京都、山城、丹波、丹後が兵庫と、えー、京都またがあるよね。 兵庫、大阪が摂津、泉、むと家です、長山と、伊が和歌山、河内も大阪、はい、淡路が兵庫、萩島、兵庫、田島、あと稲葉、はい、うきが鳥取らへん、出雲と岩見、島根、ね、長戸が山口、津合も山口、秋広島、ビンゴが岡山、ビン中が、ウィンゼンも岡山、ミース、まーさか、はい、さぬきが須賀川、徳島は阿波、土佐が高知、伊予が愛媛、 福岡は文前と大分にまたがいます。筑前も福岡、筑後は長笠川と福岡、佐賀長崎は肥前、肥後が熊本、文後が大分、日向が宮崎、大隅と薩摩が鹿児島だそうです。対馬も長,島です長崎です。以上です。バイバイ。